はい、プレイしていきたいと思います。 7 days to die。 今回は何でしたっけ。とりあえずコンクリートいっぱい作ってるからコンクリート作りましょうかっていう話だった気がするね。コンクリートが1000ないな、セメントが900あるんで、まあとりあえず作れるよね。あと鉄だね。鉄を、どうしよっかな。まあいっか。なんか大丈夫そうで、とりあえずもうちょっと出しとくか。ね。よし。これぐらい出して。こっちも出して。いいんじゃない？粘土ね。そう、コメントいただいて、粘土の下に、なんだっけ、鉄があるみたいなことを言ってて、確認してくださいって来てたんで、ちょっと確認してみたいよね。それもやってみたいな。どうしよう。よし、とりあえず地下に一回降りて、地下に降りて、確認してみようか。確認してみようかじゃない。ちょっとこの頃、ポジたちをちゃんと仕事させてからね。サボってないけど仕事させて、それから行きましょう。まあ20分ぐらいやっときゃいいかな。結構必要だな。これぐらいずつ入れとけ、いいんじゃない、いいんじゃないの。セメントも作って、やりすぎかな、これやりすぎだね。しかも遠出するからね、マイナスになったらまたへこむし、ほんとあのマイナス現象何なんだろうって話だし、これぐらいでいっか。こっちぐらい、まあ止まったらその時考えればいいもんね。入れてマックス。で、石を入れて、あ、やるの忘れてたね、セメントの。まあいいや。だっけ、セメント溶かして、石も入れて、50分なっちゃった。50分はちょっとオーバーだわ。よしで、セメント入れて、セメントやって、違う、で燃やして、オッケー。あ、一番右が止まってるね。で石入れて、入れて、オッケー。こっちは火が足りないかな。セメント溶かして、まあこれぐらいやっとけば問題ない。オッケー。よし。では地上に参ろうか。鉄持っていけばいいかな。石ちょっと3つぐらい持ってって。あ、これからさらにあと500ぐらいあるからいいわ。オッケーオッケー。で、なんだっけ、穴掘りしに行くか。あれもね、穴掘りね、今からか、ちょっと時間的に間に合わないかもね。300、390、こっちだな。
で、フォージ作っとこう。フォージじゃない。はいや。はいや。アイアン。じゃあ、スチールだ。アイアンとかにはスチールだった。鉄欲しいもんね。どっか近く粘土ないかな。ここぐらいまでだったら行ってもいいかな。こいつ行くか。こいつ行こう。んで、燃料持ってるけど、もうちょっと欲しいかな。あ、そうで、燃料、なんでマックスまで入れないんですかっていう質問があったんですけど、私はマックスまで入れれないです。ちょっと、自分が持ってる方が安心なんでね。バイク爆発して、なくなった燃料もったいなかったりするし、本当に爆発するのかわかんないけどね。とか、あとは、穴にはまって出せなくなった時に、なんていうの、バイクばらして持ってきたりするからね。そういう時はあれだもんね、燃料からうえい行ってる。そばからなるところだってやっぱ危ねえ。行ってるそばからってやつ。あ、こっちダメだな。こっちの土地にさすがに鉄入ってるわけないから、ちょっとさすがにここはないから、ちょっと別の場所行こうか。砂の中に鉄入ってたら相当だもんね。もしどっかやって鉄が見つかるようだったら可能性あるから、掘ってみようか。こことかね、わかりやすいじゃん。インベントリ開いてる。オッケー。だいぶ今回の目的は下。上がってこれるような感じでは掘るけど、持てるね。これで鉄があったら本当ありがたいよね。そこら中鉄あるじゃんって。とりあえず今のところまだね、粘土だよね。思ったより粘土って深いんだね。粘土なんか浅いのかと思ってた。あ、なくなってきちゃったな。そう言ってるそばから。ちょっと待って、ちょっと待って。いた。本当にこいつだけか。叫んでるやつとかいない？インベントいっぱい。オッケー。叫んでるやつとかいないよね。粘土、粘土じゃない、レシピのコンクリート。本当にいないか。多分いないんだろうな。ここなら粘土、ここなんでちょっと掘り起こすために投稿しようか。でもこれまだ粘土だよ。あー違うかも、粘土じゃないかも。粘土じゃないな。粘土の下を掘ったんですけど、やべ。粘土の下を掘ったんですけど、普通にあれになってしまいました。石になって、石じゃない、土になってしまいました。今のところ。で、やっぱり私も気になるから、もうちょっと掘るよね。どうしよっかな。こう掘っていくか。
今鉄来なかった。おっと、これは、これは鉄だよ。なるほど、粘土の下の石の層の中に鉄がある。これは大きく掘り起こす可能性ある、必要があるかもね。おい、お前バイク、よし、やれ。よし、どうしよっか。結構深いな、結構深いな。直掘りじゃダメだもんな。ここぐらいからだな。よし、やばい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 って、だいぶやばいでしょこれ。あぶねえ、マジあぶねえ。やばいって、届かないし、スタミナ大丈夫。いって、サボテン、ちょっと明るいとこ行こうかな。水だな。お、明るい、明るいけどゾンビの飛距離がわからん。やばいやばいやばい、ちょっと待って、スタミナやばくね。ビール飲んどく。よし、入念的やば。やべ、やべ、あぶねえ。ちょっとちょっと薬、どうしよう。とりあえずあさるだけあさって取らないけど、アスファルだけ漁って、うわ、鉄もたまらん。ちょっとそば、エケ使わないのって言われたね。エケ使いたいな、エケ使いたいな、使いたいけど使ってないね。そういえば弾がね、一瞬でなくなった気がしたんだよね、確かエケって。戦うのってどうなんだろうか。じゃあこのまま掘り続けるのって結構ハイリスクだよね。どうしよっか。いやー、このまま掘るのはちょっとハイリスクかな。やめた、上がってこれなかった頃俺死ぬわ。やめた、帰ろ帰ろ、一旦帰ろ。場所は分かる場所だし、ここ一旦帰ります。前回の予想、予想予定通り家強化しよう。どこだ俺の家、俺の家どこだ。あ、これ違うわ、こっちだわ。うん、多分こっちの道で合ってるはず。あれ、あったあったあった。オッケー、さあ帰ってきました、私のコンクリートハウス、かっこ仮。片面だけだもんね今ね。砂があるな、砂。
そう、鉄板からあれ作れる、フェンス作ってよって言ってたんですけど、フェンス、鉄っていうか、フェンスは最後に作り直します、こっちのね、ぶっ壊された分は。ちょっとね、直してももったいない気がするけど、まあいいか。うえ、ゾンビ？ゾンビだね。あ、嫌な予感。嘘でしょ、これはまずいわ。うわぁ。マイナスだよ、マイナス。絶対俺、数十分分入れたはずなんだけど。数十分して言い過ぎたかな。ちょっと言い過ぎたかもね。まあ本命は下だよね。下のが消えてたらちょっと、おい、どうなってんのって話だよね。下行ってみよっか。これが消えてたらもう事件ですよ。ぼったくられだよ。お、燃えてる燃えてる。よかった。さすがにこれはないかも。なんかギュイギュイいってね、気のせい？気のせいだろうな。よし、ひょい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 。あ、嘘やん。そんなバカな。そんな空だけしてたよ、今。ちょっと待ってや。4つぐらい。そんな空だけなんて、やばいから。結構溶かしたね。お、800だって。結構溶かしたね、さっきから。すごいじゃん、すごいじゃん。だいぶ溶けたと思うよ。そしたらあれが必要じゃん、やっぱり。あ、あった。まあ作りながら。違う、フードミックス作って、さらにグラベ、よし。じゃあ屋根ちょっと強化して終わりにしようかな、今日は。 HP が減ってる。キャー、びっくりさせないでよ。そう、貞子が出てくるか確認してって言われたけど、どうやって確認しよっかな。地下にやっぱ法事20個ぐらい作ってフル稼働させてみる、出てくるかどうか。それが一番確率高いかもね。でもさ、10個回してんのにさ、出てくるペース遅いってことは、そんなに上がってないのかもね、ヒート値。かもしれない。そこまでペース変わってないもんね、前3個回してた時と。もしかしたらそうなのかも。もしくは地下で湧いてるのかも。で、湧こうとしてるけど湧く場所がなくって、仕方ないってやめてんのかも。お、これいけるんじゃない、もしかして今日で。お、来たんじゃないこれ。
と見せかけてのまだいっぱいあった。あ、いけるかもな、足りるかも。やったんじゃないこれ。届かねえ。届いた。よし、ちょっと角からいく。これ強化できるっつってたんだけどな、壁。どうやってやるんだろう。多分素材が違うんだよな、あのアバンダンハウスみたいな。何これが今下ってたんだ、あんなに。いや、おかしいでしょ。ちょっと待って、2階なんかいたん。ちょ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 、2階なんかぶっ壊されてるかも、意外と。あー、こっち壊されてるね。こっちでしょ、大丈夫でしょ。ここだよね、殴られてたの多分。大丈夫そうだけどな、一応。ここね、強化できないな。アバンダンハウスじゃなくて、なんだっけあれ。あ、こっちも壊されてる。出てこない。アンロックドドア、アンロックドドアがあるんですよ、あの放置された家に。で、そのドアは強化できなかったんだよね、途中までしか。で、自分でウッドドア作って強化してったら、あのボルトドアまで強化できたんだよね。だ、もしかしたらこのすでにある壁は強化で、壁っていうか板強化できなくて、自分で作り直さないといけないのかもね。それぐらいだったら窓にしたいよね、どうせなら外見えるような。いいこと考えた。あそこボルトドアはめたらよくね、かっこよくない。開け閉めできるドア、ドアじゃねえ、ダメだこれ。開け閉めできる壁、ボルトドア2枚はめる、ありでしょ、ありでしょ。内側から見てもまあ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 ドアだけどさ。そうしよう、決めた。2階のあれボルトドアにしよう。あ、足りないかも。いや、ぴったりだ、ぴったりだ。あれ違う、なん、いらないわ。ドア強化していけばいいんじゃん。何ドアがいい、何ドアがいい。ドア、とりあえずドア。あ、スプリング4つか。じゃあもう直で作ろう、直で作ろう。8個。あ、じゃあもう今回20分過ぎてるんで、ここら辺で終わりにしましょうか。で、次回、メタルドアつけて、あっちメタルドアじゃねえな、ボルトドアつけて、どんな感じになるか様子見てみたいと思います。いいね、コンクリートなったね、ついに片面だけだけど。今回もご視聴ありがとうございました。静止画でした。